はい、皆さん、こんにちは。中の人ゲーミング、中の人 A です。今回はね、とってもね、うざったいですね、LCAR9 をね、使っていきたいと思います。LCAR9 ね、デュアルなんですかも。で、遠距離向けのドラゴンをさらに使うっていうね、とってもうざいですね。どっちから来るか分かってるときはドラゴンを使って、で、バックアップは LCAR9。で、パークの構成は、まあ、LCAR9 のこのデュアルがね、光るような、まあ、パーク構成ということですね。まずここから見て、よいしょ。このね、スナイパーいるアピールをするっていうね。うざいだろ。スナイパーいるぜみたいな。おー、よいしょっと。危ねえ。来るのか、来るのか。うわー、めっちゃ決め打ちされた。ムーさん。ムーさんってなんか太ってそうだよね。イメージだよ、イメージ。イメージだからね。実際どうか知らないけど。おい、2人もいんだ。ダメだよ。2人もいた。もうちょっと確認してから行けばよかった。まあね、デッサーだからね、俺はね、走ってもわからないでしょ。ここから見れないかな、ドラゴンって。いるね。よいしょ。危ない危ない危ない、びっくりびっくり、危ない危ない危ない。よいしょ。ふぅ。ボディープロが出た。なんだそりゃ。よいしょ。ドラゴンくん、危ねえ、見られた。ドラゴンくんね、なんか設置してある。当たらねえ、貫通しねえ。うわ、なんか、わけわかんねえ。あいつハードラインかな。多いな。近づきたい。なんでこいつだ。なんだこいつ。なんでナイフで刺されたの。俺意味わかんないって。ずっとどっから来た、あいつ。全く謎すぎるね。あ、なんか飛んだね、右側に。右側もしかしたらもう一人いるかもね。よいしょ。オッケー。うんと出た。あのリッパーか。どんまーいっていう。よいしょ。よっこいしょ。おー。ん？早くね？こいつよく分かったな、俺。デスタガンホーなのによく分かったな。そうなんだよね。ガンホーだからね。アウェアネスじゃないんだよね。デスタガンホーはね、悪くはないよね、この時は。ガンホーである必要は、ナイファーの時はないだろうけど。デュアルだからね、ガンホー強い。ドーン。敵さんは来るかな？さんはどこにいるかな？いた。ドーン。撃墜。敵先生がいないね。敵先生ちょっと求めるか。よいしょ。うわ、いっぱいいる。撃てれば、当たれば。やれたのに。よし、こっちに行こう。LCAR9。俺の真っ赤な LCAR9 か。よいしょ。ここから行くとすげえ高いね、位置が。ほらー。いて。痛かった。ブンブンしてるリッパーが。リッパーナイファーってさ、リッパーのナイファーってさ、やばいよね。撃ちまくっちゃった。よいしょー。スライディングアタック、ローブローになるよね、うまくいくとね。リロード、上かなこれは。違うね。いて。なんだよなんだよ。ほら、俺はな、ただのあれなんだぞ。ただのあれじゃないんだぞ。デュアル野郎じゃないんだぞ。やめろやめろ、いじめるな俺を。ドラゴン打ち合い強えな。 本当ウケるな、ドラゴン。倍率が高いからね、打ちやすいしね。落ちとった。うーわ、いっぱいいんなこれ。よし、来た。グラビティスパイク3人飛んだ。マジかよ、タイミングいい。ドラゴンね。これドラゴンにもアタッチメントいっぱいつけられたらいいのか。別にそんな必要はないんだけどさ。できればフルメタルジャケットがつけたいね、一番。フルメタルジャケットで航空機を落としたい。航空機を落とす能力はこいつ著しく低いからな。もうテンペスト溜まった。早い。早い、俺のカウンター UAV 壊されるの。なんて早いんでしょうか。敵先生いた。いた。持ち帰る。何？わかんな。どっちだよ。どこだよ。後ろか。いて。完全ミスった。完全ね、なんかそっち行ったの。予想外すぎるだろ。なんでそっち行くんだよ。さすがに予想外すぎるわ、今のは。うわ、ナイファーだった。ナイファーね。ナイファーもほんとピンキリだからね。ほんとにキルレ2.5あるレベルで強いナイファーもいればね。よいしょ。こういうさ、なんか絶対に殺せるやつってどうやって殺すか悩むよね。何、どうやって殺そうかなみたいな。
アックスとか持ってたらアックスモンスターに見ていていていて、しびれる。しびれる。テンペスト。やべやべ、リッパーの音がしてる。怖っ。近い、ミスター、こういう時にあるんだよね。しょうがないんだけど、プロヒット君。もうちょっと下がってプロヒット打てばよかったけど、下がっちゃうと今度や、ね、なんかや何もやれずにね、プロヒット終わるとなんか悲しいからな。いいね。危ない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 、グラビティスパイクの音した。危ないと思っても、グラビティスパイクで危ないと思った時に大体死ぬけどね。運よくね、なんかお邪魔虫的な、死なないの。よいしょ。うまく決まれば、よいしょ。ガンホーだからね、これ自分のさ、操作、まあ、これは PC だからマウスなんだけどさ、マウスのトラッキング能力がさ、自分のスピードと合ってないとさ、もうあれだよ、自分が追い切れない。 TTT、 えどこにいた、知らねえけど、意外と競ってるな。58対59で、むしろ負けてんじゃん若干。何これ、なんだこれ、謎すぎるんだわ。まあいいや。いる？来るのか？ないね、サイズだ、今の。サイズ前出るぞ。危ない危ない危ない。俺が取る。サイズを横取りするっていうね。横取りってことじゃない、サイズの方が強力な武器だもんね。邪魔じゃボケ。邪魔じゃボケ。やっぱりいきなり死んだら受けるよね。なんだ、セントリーか。セントリーが置いてあるぞ、あそこに。厄介だな。セントリーのもう一人飛んだし。多分あれだろう、奥か中央の台の上だろ、あれ。うわ、 UAV あるよ。 UAV 焚かれたらもうね、走るしかないからな、こっちは。走り続けるしかないよ、むしろ。 UAV に引っかかり続けないように。デストだからね。よし、 TTTTT。 お、あれあれ、どこ行った、どこ行った。どこ行ったって、行って AGV 行け。分かってた、もう走りまくったからな。これ勝てんのか、71で71って。大丈夫なのか、俺のキルでどうなってんだろう。もしこれが動画になってたら大丈夫で、そのパターンだよ。ちょっと俺はこのテンペストをそろそろ使っちゃった方がいいのかな。うわー、よいしょ、当たれ。よし、取った。え、後ろ後ろ、ちょっと映ったけど、ムーさんダメだって。ダメだよ、ムーさん、そういう。足負けたし。まあ、負けたし。28キロもしてるし、俺。すげえな。キルレ 1.87 しかないけど。なかなか頑張ったよ。頑張った、頑張った。俺はな。ジガジさんみたいな。だって13ポイント稼いだんでしょ、俺が。一人で。差で言うとね。ムーさん、ベスパーにラピファとかもやばすぎるでしょ。完全火力ご利用し系だわ。そう、グッドゲーム押しとくか。久しぶりにグッドゲーム入力したな。確かに、でも本当にグッドゲームだろ。まあ、理不尽だよね。LCAR9 のね、デュアルでしたね。あんまり上手くならないからおすすめしないですけどね。はい。というわけでね、今回の動画いかがだったでしょうか。この動画ね、気に入っていただけたらいいねとチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。では次の動画でお会いしましょう。以上、中野人ゲーミング、中野人 A でした。